荒ぶる竹の色違いの姿、頭の部分がおそらくマスターボールをモチーフにしてると思うが、スーパーボールの方が若干似てる。はいどうも、 VTuber の三坂蓮太です。今回はね、ランクマッチを潜っていくんですけど、レベッカさん対戦よろしくお願いいたします。相手のパーティーですが、チャーレム、カエンジシ、レイスポス、なんだこいつ、あれ、この世ザル、ミミッキュー、鉄の包みってことで、まあ、今回はね、荒ぶる竹か鉄の包みを使っていこうかなって思ってるんですが、これ、荒ぶる竹、割とあり感あるな。荒ぶる竹で頑張れそうな気がするんだけど、まあ、初手はどうだろうな。初手、チャーレムから来たら、いや、さすがにコネオザルから来ると思うから、タスキガモス入れといて、荒ぶる竹、ハッサムかな。ハッサムだと、火炎獅子きつくなるかな。いや、火炎獅子いや、火炎獅子出してきそうな感あるな。だったら、ランドの方がいいか。ランドで行くか。対戦よろしくお願いします。はい、というわけでね、今回紹介する荒ぶる竹が、イカサマダイスを持っており、まあ、耐久にも振りつつ、攻撃にも振りつつっていうタイプの方なんですが、まあ、これ、この世猿から来るんですけど、まあ、ステロ巻かれる分にはね、全然いいんで、まあ、再起ねじゃね、多分落ちないから、まあ、円枚から、初手入っていく。まあ、超枚ケアでね、多分挑発から入ったと思うんですけど、今回はね、タスキガモスってことで、蝶の舞を、まあ、採用してないタイプの、まあ、珍しめな方ですね。まあ、仕上がんないのはめんどいけど、まあ、再起ねで落とせると思うんで、まあ、それは良くて、まあ、タスキを残した状態でね、裏のポケモンと対峙できるっていうのは意外と、この場面はでかいのではないだろうかと。オッケーオッケー。いやー、蝶の舞を持ってるケースのガモスっていうのはね、本当に多いんで、こういう風にね、まあ、挑発から入ってくるパターンっていうのは全然あって、まあ、そこはマジで嬉しいポイントだよな。まあ、ミミッキュが来る。ミミッキュも別に円枚からでよくて、あ、呪いミミッキュなんだ。ラス1誰なんだろうな、だったら。いや、ラス1次第では全然勝てるんよな。トリルタイプではなさそうやから。いや、ラス1、誰でもワンチャン勝てる説あるけどな。荒ぶる竹で勝てるぞ、言うて。トリルではないと思うから普通に殴ってくるとは思うんだけど。あー、なるほどね。身代わりしてくるタイプか。まあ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 。てかまあ、ガモスの役割としては十分果たしてくれた方だからな。身代わり、呪い、痛み明け、影打ちとかそういう感じか？まあ、木の実持ってないから、ここは影打ちで処してくると思うんだけど、さすがに処してくるよな。処してくるっていう言い回しがちょっと、きしょい。痛み分け、待って、これさ、ラス1、あれじゃない？ラス1レイスポスだよな、多分。いやー、これレイスポスだなー、ラス1。まあでもこれ、荒ぶる竹、あ、鉄の包み。え、それ、ごめんやけど、勝ちやで。これごめんやけど、勝ち、だよな、さすがに。え、荒ぶる竹のね、いいとこ出していきます、僕。荒ぶる竹の。いや、今回ね、イカサマダイスで採用してるんで、まあ、種マシンガーをね、
まあ、4発以上当ててくれると。今回やる気ゼロの色違い、アラフルタケ。なんか出ましたんで、色違い厳選してたら。これね、相手視点奉仕打たれるの嫌だし、まあだからといって攻撃されるのも嫌だしっていう感じで、テラス切ってくるとは思うんだけど、まあこっちもね、テラス切っていいと思います。ゴーストテラスで採用してるんで、フリーズドライ、ハイドロポンプは等倍で受けることができると。まあ HP もね、ご覧の通り高めではあるんで、一発ぐらいは余裕で耐えてくれると思います。でここは種マシンガンでいいでしょう。で、相手テラス切ってこない。多分身代わりしてくんのかな。身代わりしてくるんだったらね、全然、種マシンガンで、まあ、一発で壊せるか微妙だけど、まあ、そこそこ A 高いんで、アラブルタケ。A もね、110何本振ってるんで、まあ、この身代わり、いや、アラブルタケ見たらね、身代わり打ちたくなる気持ちは全然わかる。ただね、今回は、まあ、仮にね、奉仕、すかされたとしても、まあ、後からイカサマダイス種マシンガン打てばいい話だったから、まあ、これはね、もう完全にイカサマダイス、アラブルタケが、まあ、活躍したと言ってもいいんじゃないか。まあ、ガモスが、ちょっといい仕事しすぎたっていうのはあるけど、まあ、でも、このアラブルタケの、イカサマダイス種ガンがなければね、ランドロス、ブースエナジーだったから、ランドロス、裏いたけど、まあ、処理できないから飛行テラスだったし、アラブルタケがいなかったら、まあ、無理でしたね。というわけで、次の試合に行きましょう。はい、対戦相手が見つかりました。沖縄さんよろしくお願いします。相手のパーティーですが、ガブリアス・ハッサム、パオジアン・ウーダオス・サンダー、羽ばたく神ってことで、まあ、初手ウーダオス読みでアラブルタケぶち込んでいってもいいな。いや、ガブきついけど。まあ、これ、アラベルタケハッサムまで確定でよくて、ラス1、どうしよっかな。まあ、ランド入れとけば、いや、ランドきついか、さすがに。まあ、サンダーいたらめんどいんで、ボルトかな。これで、行きましょう。対戦お願いします。はい、よろしくお願いします。まあ、これね、ウーラオスだったらね、ありがたいんだけど、まあ、初手ガブ。まあ、対面有利か不利かで言ったら微妙なんだよな。まあでも、キノコの方式からでいいか。まあ、割と有利な方だとは思うよ、タイプ上は。まあ、B にもね、割と振ってるんで、ハチマキギリンとかも耐えてくれるとは思うんですけど、どうなんだろうな。多分、対面さすがに有利だと思う。あ、ステロ湧いてくる、オッケーオッケー。ならもう、奉仕ぶちまいちゃって、まあ、ハッサムサンダーが裏目になってしまうんだけど、まあ、種ガンでいいかな。まあ、引っ込めるような。オッケーオッケー。ハッサムかな。えっ！いや、アクーラオスか。まあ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 。いや、さすがにな。確認取れてんの偉いな。いや、種ガンで確認取れてんの普通に偉くないか。どうしよっかな、これ。さすがに暗黒強打打ってきたら、もう、崩壊なんだけど、さすがに格闘技だと思うから、奉仕打つ、でいいと思っているんだが、相手テラス切ってくる。待って、これ、悪、テラスでゴリ押そうとか思ってないよな。あー、どっか、オッケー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 。ならいいわ。多分、インファ、じゃないか。多分、勝ったでしょ、もう、これ、ここまで来たら。
いや、さすがにインファか。まあ、ビルドだったらめんどいかなぐらい。わー、一番めんどくせえ。いや、でも、神砕けんない入ってないかな、これ。いや、テラス切んなくてよかったな。うわー、もう裏目出た、もう完全に。最悪だ。あー、どうしよう、これ。ハラブルっちゃ、あー、ちょ待って、これサンダー、裏、あ、でも裏サンダーは絶対ないと思うけどな。いやー、マジか。ラムか。いや、でもインファ受けるしかないもんな。ここはもう、捨てるしかなくて。暗黒強打だと思うけど。いや、ラムか。だったらまだテラス切んなくてよかった。いや、でもあそこ、インファ打たれたら終わってたもんな。いや、これサンダーだったら全然負ける。いや、これもう冬打ちはさすがに耐えてもらわないと困るんだけど。いや、きつ。きつすぎる。裏が、いや、誰でも負けるな。ガブから来るんだ。いや、裏幅紙だったら、ここは荒ぶる竹安定して出せて。これ絶対眠りのターンで。いや、角に取られてるかな。こう、最速を消されたらマジで負けなんよな。最速置きやめてください。いや、ステロ型だからそんな、ハチマキとかに比べたら火力指数は少ないと思うから、確認、あー、これサンダーもしかして。え、幅紙？え、種ガンで落とせない。いや、無理だー。5発当てないとダメだ。頼む。うわ、もう最悪。もう、マジかよ。いや、最速起き屋で方針打つか迷ったんだよな、今の場面。マジでミスったわ。いや、シャドーボーワンチャン耐えないかな。いや、耐えることにかけるしかない。耐えていく。ガチ？え、強い。え？マジで言うてる。え、これ最速起きされなかったら、バレパン圏内入れれるかな？いや、最速起きされないよ、オッケー。え、これサメ肌の判定ってさ、どうなるんだっけ？いや、硬すぎ。HB だな。いや、硬すぎない？いや、硬すぎるんだけど。え、ちょ、最長で振り引いてくれ。頼む。もう一旦寝ろ。オッケー。いや、もう運勝ちやけど。え、これバレパン圏内入るよね？いや、これバレパン圏内入っただろ、さすがに。で、確かサメ肌は、第8世代からは、多分勝ち判定にならないと思うんだよな。多分こっち、いや、どうだっけな、5つ目、いや、え、サメ肌ってさ、え、こっち負け判定になるっけ？あれ、どうだったっけ？え、8世代から仕様変わったような気がするんだけど。あれ、どうだったっけな。
でもこっちが価値判定になるはずなんだけど、あれどうだったっけ。あ、こっち負け判定なるわ。あ、え、こっち価値判定なるよね。どう多分よっしゃいや、荒ぶれたけ頑張ってくれたわ。いや、シャドウ耐えたの偉すぎるやっぱね、荒ぶれたけ割と耐久もあるからね、結構強いと思うよ。いや、よかったいやー、まあ最長デブリ引いたのが確実に運勝ちではあるんだけど、まあ、結構あの絶望的な場面から勝てたのはね、荒ぶれたけ普通に偉いよ。というわけで今回はね、イカサマダイス荒ぶる竹を使っていったんですけど、まあ、最終的には運ゲーみたいな感じになったけど、まあイカサマダイス、まあ、種間神眼自体が運ゲー要素高いから、あとキノコの奉仕も、まあでもね、対面性能はね割と高いと思ってるから、まあ、アラベル竹、結構強いんじゃないかなと思います。まあ、運ゲー仕掛けたい方にはね、おすすめのポケモンになってますので、まあ、ぜひ使ってみてはいかがでしょうかというわけで、ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、高評価、コメントよろしくお願いいたします。バイバイ。